今日はですね、みなとみらいのさらに先、みなとみらい線の終点、元町中華街に来てます。その元町中華街の駅から歩いてすぐのところにあるのが、みんな大好き山下公園。潮騒を聞きながら、海辺で黄昏れるような人もいっぱいいると思いきや、本日は7月の19日かな、まあ、暑くてですね、みんな日陰で頑張っております。そんなわけで私もさっさともう建物の中に逃げ込もうと思いますが、今日泊まるところはこの目の前に見えておりますホテルニューグランドです。どうもなんか看板のスタイルがね、アメリカっぽいというか、まあ私アメリカでこういうものをちゃんとまともに見たことはありませんけど、多分こういうのあるでしょう。どことなく古びた感じ、ものすごく古くて建てられたのは昭和2年、戦前からやっている立派な一流老舗ホテルです。このような戦前に建てられた洋風のホテル、これをクラシックホテルと言いまして、うちのチャンネルでは以前藤屋ホテル、箱根にありますけどね、藤屋ホテルさんで撮影をさせていただいたし、また日光の金谷ホテルにも目の前までは行ったことあります。お金なくて泊まることは当時できませんでした。この山下公園ってのはもともと関東大震災でこの辺り瓦礫の山ができまして、それでじゃあそれを使ってここを埋め立てて復興事業をやりましょうと言って、大正時代の終わり頃に開業した、まあ、広い長い公園なんですけども、ホテルニューグランドのニューもですね、関東大震災と関係があるんじゃないかなんて話があります。正式なのなぜニューとついてるのかわかんないんですが、あの横浜にもともとホテル、横浜グランドホテルってあったらしいんですけども、あのそれが、関東大震災で潰れてしまいました。あの建物自体が潰れてしまって営業も終わりで、その後昭和の時代になってから新しく横浜の看板たる立派なホテルを作ろうという時に、横浜ニューグランド、ホテルニューグランド、まあ、そういう名前になったんではないかと言われております。おそらく横浜で一番すごいホテルはここなんじゃないかと思いますが、来たお客さんもなかなかでして、外国からですとチャーリーチャップリンが来日した時にここに泊まったそうですし、それから連合国軍元帥のマッカーサー、それもまたこのホテルを結構好んで使ったそうです。新婚旅行の時に1回日本を訪れたらしいんですけれども、その時すでにこのホテルは建ってまして、そこで普通にお客さんとして泊まり、その後 GHQ としてまたここに任官した時にもこのホテルに住まっていたようです。そうそう、他にご紹介忘れてましたけどね、あのクラシックホテルといえば皆さんご存知東京ステーションホテル、あれもまたクラシックホテルです。私もね1回だけ泊まったことないです。1泊1室4万円するんです。めっちゃ高いですね。あのそうそう何度もね泊まるようなあの値段ではありませんけども、あのあそこはね残念ながら取材許可が取り付けられず、あの撮影してないんですけど、あのまた今度は会社として正式にですね、あの交渉などさせてもらおうと思っております。祝横浜開港160周年見ると60のところに上からね貼ってあって、まあ、ここが50だった時か40だった時か分かりませんが、その横浜開港を祝ってきた歴史もひときわ長いものです。石はいかにも戦前に建てられたものらしいおしゃれな装飾、入り口は自動ドアになっています。早い時間に来れば空いているかなと思ったんですけど、そんなことはなかったです。ここはもうどちらかといえば観光地との性格もかなり強く帯びているところで、かなり開かれたところですから、通常の観光客の方もたくさん入ってきます。多分ここに今いる人全員がこのホテルに泊まるわけじゃないでしょうけれど、ホテルというのはもともとそのような開かれた場所なんだそうです。天井の装飾なんかもね、ちょっと昔のあの JR 西日本神戸駅とか、それをイメージさせるようなものです。ここがフロント。で、あの当然のようにですね、ボーイさんに、まあ、あの荷物持ってもらってくるわけなんですけども、まあ、荷物はね、でも私リュックサックですから、わざわざそれを下ろしてね、はいじゃああなた持ってくださいね、ドスンってなんかやるのも格好が悪いんで、あのそれは自分で持ってきましたけどね、私のお部屋はこちら433号室です。ここにあのエレベーターあるんですが、これ多分元からあったんでしょうね。これできた時からもう多分エレベーターっていうのはあの昭和2年とかだったらあったでしょうから、まあともかく入ります。カードキーではないようですけど、まあ、そんなの全然いい。この扉はこれどうなんだろうな、その当時のもの使ってんのかな、なんかちょっとそう見えますね。あのところどころね、こんな風にこう傷とかついてますんで、まあ、こういうのって分かんないですけど、その当時のオリジナルのもの使うとかいうあれがなければ多分取っ替えちゃってるでしょうからね。よし、じゃあ入りますよ。まあ、部屋はですね、あのとても綺麗です。まあ、当たり前ですけどね、あの昭和2年のそのまんまずっと使ってるというわけではないです。あのこれこんな感じのね、あのこう近代的とか、まあ、現代的なあのスイッチがついてますけども、今回はあのツインルームです。
本当はね、一人で泊まるんだったらダブルの方がいいわけなんですけど、また例によって横浜毎回そうなんですね。ダブルルームは全部売り切れになっていましてですね、スイートルームしかなくて、スイートルームは1泊9万円、9万、ちょっと出せないですね。これですね、1泊当日割引で3万円ということなんです。スイートも1泊本当11万かなんかなんですけど、当日割引ということに、なってはいましたが、さすがに予約しませんでした。今回はそういうわけでツインルーム、使いもしないですけど、もう1個ベッドもあるということです。それからですね、またこれですね、2人分あるわけですけども、ミネラルウォーターは無料でございます。基本的にこういうホテルって1人シングルルームとかないですからね。1人で泊まる場合は2人分払わなきゃいけない。ちょっとねもったいない気がしますけど、仕方ありません。これが、その立派な山下公園の景色でございますけども、これは開くんだよな。これをこうしてこうすれば開くんですけど、これあれだな、こういう感じの開き方するやつで、顔をこうやって外に出して、うわー、みなとみらいの風に吹かれみたいなことはちょっとねできないのかなと思います。ちょうど目の前に日本郵船の氷川丸と、右側には横浜ベイブリッジ、左側には大桟橋がありまして、大桟橋には何やら大きな船が止まっています。お風呂はなんか珍しい構造ですね。これずっと引き戸だったんですかね。そこまでは分かりませんけど、こうガラガラガラ、これ木製じゃないかな。ちょっとごめんなさい、全然それ詳しくないんですけど、でも木でできてるようにも見えるけど、ちょっとごめんなさい、全然違うかもしれないですね。こんな感じの今湯船などもあります。当たり前かそんなのね。あとはこれの意地汚くほじくり出しますか、見るとですね、これは、ホテルニューグランドと書いてあって、なんか独自ブランドということになってます。バブルパス、ああそういうやつがあるのか。これ資生堂だな。寝台特急の A 寝台とかに乗るとね、こういうやつくれるんですけども、それと同じ石鹸のやつですね。資生堂、多分いいやつですよ、これとっても。トイレもですね、最新式かどうかは分かりませんが、こんな感じのね、ちゃんとした綺麗な、よく整備されたやつです。すごいですよね。基本的に昭和3年から一緒ですよ。調度品とか、それはもちろん全部もうベッドとかね、あそこにあるランプとか電話も全部違うわけですけど、でも部屋自体はもう当時から変わってません。確かに隅っこ見たりね、天井の装飾見たりすると歴史を感じさせるところは多々あります。ちなみにここですけど、親族控え室、女性更衣室、男性更衣室、いろいろ書いてあるんですけど、これ多分あれなんだろうな、結婚式用のあれなんですかね。ホテルニューグランド前撮りっていうのあって、前撮りっていうのが何なのかよく分かんないですけど、多分なんか写真撮影の練習みたいなんでしょ。この階段、これいいですね。これね、これはもう間違いなく当時からのまんまのこういうやつですよ。これね、上の階もあるんですね。行ってみましょうね、上の階。これはなんかレストランだったみたいだな。必要に応じてまた来ることにしましょう。で、ここはワンフロア降りて3階ですけども、向こうに3155室と書いてある、あれがですね、マッカーサースイートと書いてあるんですが、マッカーサーの泊まっていた部屋です。これは1泊20万円。今日空いてるのかなと見てみたんですが、ウェブサイトを見る限りはどうも空いていないようです。ここが多分一番いい部屋なんでしょうね。各階、私の4階も同じような構造なんですけれども、こういうふうにですね、2つ部屋が並んでいるところがありまして、そしてここがまた外側からもう一重ドアが閉められるようになっている。多分ですけども、マッカーサーみたいな、そういうね、VIP みたいな人と、それからお付きの人みたいなのが泊まる部屋と、そういうふうに分けたりとか、あとは家族同士で使ったりとかね、いろんな使い方が考えられたんだと思います。ちなみにこっちの314号室だと思いますが、こちらにはですね、なんとこの私も泊まったことがございましてですね、こちらは通常のツインルームとかだったかなと思いますけども、スーツツインルームと視聴者の皆さんの中で呼んでいただければいいのかなと思います。これはね、人のお金で泊めてもらったんですね。ここだってね、新しくしようと思えば新しくできるんでしょうけれど、かなり古いまんまで残してくれるっていうのがいいですね。もう古いものは徹底的に古いままです。フロントは1階にあるんですけども、ロビーは2階にありまして、これロビーですよね。相当立派だ、これすごい。前に泊まってる時ここちゃんと見なかった記憶があるんですが、そこの階段ね、ここが1階まで続く吹き抜けになっています。そんなに私もバカじゃありませんけど、でも結構こう低いところにありますので、ちょっとなんかワイシャツがこういうホテルにいるにしては少しなんかはみ出しすぎてたような気がしますが、これ低いですからね、こうやって見ると少しなんかこう落っこちるんじゃないかなって少しずつ心配になってくるところではあります。この少し面が傾いている机は何に使うんでしょうね。これ
多分なんか特殊な用途だと思うんですけど、楽器の演奏とか楽譜をそこに置くとか。違うよな、そんなわけないね。ちょっと座ってみましょうね。絶対ふかふかですよこれ。ああいいですね。でも思ったよりねふかふかじゃなかったんですけど、あのむしろ逆に思ったよりちょうどよかったですね。ただふかふかじゃないっていう、それもいいですね。これは窓だな。おー、すごい窓だ。これ分かります？この2箇所を持って、そして上にガラガラガラとこう引き上げるんですよ。今でもちゃんと動くようになってるみたいですよ。そのロビーからぐるっと回って反対側、この先に何かホールがあるようですけど、何をしているのかよく分かりませんが、このずらっと並んだ椅子は何ですかね。この椅子は一体誰が何のために座るんでしょう。私には想像がつきません。見るとレインボーボールルームって書いてあるな。レインボーボールって何でしょう。ビリヤード。これが昔のホテルニューグランドの、まあ、チラシパンフレットかな、そう書いてあります。もともとはイチョウの木がそんなに成長していなかったので、山下公園のさっきね私の背景に映っていたあの噴水のあたりからこのように見えたそうです。今はねずいぶん伸びてしまいました。これも書いてあるんですけど、どこだっけな。これら開業50周年当時の客室、1970年代ですね、77年かな。その時まだイチョウの木が港の景色を遮っていないと書いてあります。昔の客室はこんな感じだったんですね。なんかちょっとこうやって見ますと、あのベッドのパイプのフレームがね病院っぽく見えてしまうんですが、まあ、きっと昔のベッドってのは全部そんな感じだったんでしょうね。開業1年後の、まあ、何かのフェアウェルパーティー、さよならパーティーって書いてありますね。さよならディナーかな。でその時にメニューとしてこの扇子が配られたそうです。フランス語で書いてあるので全然わかりません。コンソメ、これだけ読めますね。それだけかな私に読めるのはね。モカ、コーヒーが出たんですね。ジューンですから、6月かな、6月6日1928年。またなんかねマッカーサーの部屋の床下からなんかこんなものが見つかったらしいですけど、のマッカーサーの部屋から隠したというよりは下の階にある大ホールの、天井を開けてこれを隠したんじゃないかって話なんですが、なぜこんなものが出てきたんだっていうんでね、あのこれ2016年に見つかったものらしいんですけどね、私が泊まった年かな、それぐらいの時にねちょうどこんなわけのわからないものが出てきたんだそうです。どんなお客さんが来たのか書いてあるのを見るとですね、現在の上皇陛下、それからベイブルース、他にはあのこの仕事場にしていたってさっきにあったんですけれども、その部屋もあったんですが、おさらぎ二郎でしたっけ、私この作家の方の、ね、名前よく知らないんですけども、それから、まあ、あのマッカーサーは、日本にですね、あの進駐軍でやってくる前に2回来て、その時にもこの部屋を利用していたんだそうです。今までにどんなお客さんが来たのかというのも、ね、いろいろ書いてあるんですけども、すごい人だと、上皇陛下がこれまでに2回お食事の場所として多分お使いになったんでしょうけれどね、さすがにあのお住まいが丸の内ですからここには泊まらないでしょうけれども、それからあとはベーブ・ルース、それからですね、私あんまりよく知らないんですけども、おさらぎ二郎でいいんじゃっけ、あの作家の、ね、有名な人らしいですけれども、10年間318号室を仕事場として作家活動を行いました。ずっとここに10年間泊まってたってことなんですかね。港が真正面に見えて展望をよく聞くし、実に住み心地のいい場所だった。ボーイの気が利くのがいて、仕事の時は参考の書類をきちんと揃えて待っていてくれた。そんなことを頼めるんですね、すごいですね。それからマッカーサーも、どうもこれを見た限りでは進駐軍としてやってくる前に一度ニューグランドに泊まっていたそうですね。それからこの昔のパンフレットなどのコレクションですけども、すごいですね、これすごいな。日独伊三国防共協定締結、祝賀晩餐会、出席者名簿、名簿は出てませんけどね、三国の軍事協定、それの締結の祝賀会の、お祝い会はここでやったんですか。他にも特別大演習、艦式というのかな、そう書いてありますけど、要するに軍艦を見ようってことですよね。それをこの港未来でやったんですが、まあ、昔は港未来ではなかったけれど、その時のニューグランドから出たチラシ、軍艦のこれなんていうの、撃つ機銃というのかな、違うと思いますけど、なんかこういうやつがね、あの出てるのがまた時代を反映させます。一方でこちらは花火、楽しいイベントだったんですね。やっぱちょっとね、上野駅の地下鉄銀座線みたいな、どことなく天井がちょっと低いような感じはします。こういうインターナショナルな感じの場所としてはやっぱり低いんじゃないかな。当時としてはかなり天井が高い方だったと思いますけど、こっちじゃないですか、クローズドって書いてありましたね。全然インターナショナルな人間じゃないもんで、
中庭があるんですね。おお、立派だ。中庭で食事もできますって書いてあったから、逆に食事してる人がいると思いますんで、今ちょうどねいないから撮影のチャンスってわけですけど、立派な噴水。はあ、噴水もねちゃんと丁寧に掃除されてるんですね。そうじゃなかったらもうたちまち苔生えて、こんな白い噴水なんか緑になっちゃいますよ。立派なもんです。ちなみにこのホテルなんですけど、実はですね、さっき調べたら 2.9% の保有率ということなんですが、JR 東日本がこのホテルの株式を保有しておりまして、で、まあ、その関係でと言っていいのかわからないですけども、JR ホテルグループ、 JR 東日本ホテルグループということになってるんですね。で、JR、ホテルメンバーシップみたいな、 JR ホテルの、メンバーカードを持っているとですね、このホテルのチェックアウト1時間延長してくれるんだとでして、標準のチェックアウト11時なんですが、12時にしてくれましたね。12時になるといいなと思ってですね、時間延長お願いしようと思ってたところだったんですけど、ちょうどよかった。やっぱ JR ホテルグループのカード作っててよかったですよ。なんかそのまま中庭から普通に外で出てきちゃったな、これ。ここが裏口か、従業員の方たちがたくさん出入りされてます。すごいね、今そこね、袖ヶ浦ナンバーのタクシーがね出てきましたよ。確かに距離的にはね、赤ラインありますから行けんですけど、でもアクアラインタクシーで来たのかしら、なんかね、やっぱブルジョワやることが違うなって感じですけど、それも貸し切り車ってなってて、後ろの後部座席のところに荷物だけ置いてあったんですが、荷物だけ置いてあってお客さんは乗ってない、一体どういう状況なの、不思議ですね。ホテルニューグランドにはですね、本館とそれからタワーというのかな、高い新しく建てた方もありまして、私が今回泊まっているその昭和2年に開業したのは本館なわけですけれど、タワーの方もまあかなりいいそうです。でここのタワーのその真下が正面玄関入り口となっています。ホテルの中を歩き回るのも楽しい、たくさん時間を使いました。まあでもね、部屋に帰って、まああとパソコンで仕事でもするかな感じなんですけど、ちょっとまだね、それもったいないと。どうせだったらいろいろ味わえるところ、そうですね、なんかレストランみたいなのがあったんで、そこでケーキセットでも食べましょう。おや、さっきなんかしなかった匂いなんですけどね、お香が焚かれてまして、どころなくいい香り。調度品もヨーロッパの雰囲気を出しつつ、日本独自のものでいろいろ揃えられたんだそうですよ。さっきのロビーがそうなんだそうです。パソコンで動画編集ではね、ちょっとカッコつかないんで、これ本なんですけど、ちょっと大学の宿題っていうか、レポートやることにしよう。鍵は持ったな。大学の宿題をやる場所にしちゃ、一番おしゃれだと思いますよ。ケーキセットは1800円ぐらいです。税込みなのか税抜きなのかちょっとわかりません。夏の時期にふさわしい爽やかなモヒートのムースって言ったな。私モヒートが何だか分かりませんが、それからこれレモンのシャーベットかな、あまり甘みが強くなく、このケーキセットにもとても合います。これはロイヤルミルクティーです。夜になりましてですね、まあ、このように夜景は素晴らしいわけですが、それでもあそこのランドマークじゃなくて、なんだっけ今泊まってるこの名前忘れちゃった、ニューグランドね、そのレストランはちょっとディナーで一人で食べるには立派ですし、お金もかかるし、それから多分雰囲気としても、いやあそこで一人で食べるっていうのはちょっとな、イギリスでね一人で豪華列車に乗っちゃって気まずかった時を思い出しましたので、夕飯は中華街で食べようと思います。なんか中華街は最近綺麗になったような気がしますね。私初めて来た時は、大学の入学式の時でした。館内で、ね、入学式がありまして、その帰りに母と2人でここで食べたんですけども、なんか汚くて変な匂いするなとか思ったんですが、いろいろとですね、中華街も観光地化されて、イメージ向上に頑張ってるのか、本場の中国もね、上海もこの間すごい綺麗でしたけれど、ここも負けていません。最近の行きつけになりましたけど、華西楼お土産店、なかなかいいお店なんですが、今日はせっかくいいところに行ったので、食べるものもいいようにしようかなと思うんですが、まあ、ここは単純なお土産屋さんなんですけど、こっちかな、これまだやってんのかな、華西楼のね、別館みたいなのが新館か、これ新館って書いてあるんですけど、まだやってるかな、やってたら入りたいと思います。動画撮っていいとね、話はついてるんで。
ここはね、うちのチャンネルでも何度もご紹介してるんですが、あの高級中国料理と書いてあって、確かにね高級なんですけれども、しかしあの量が、中華料理ってあの分けて食べる前提になってまして、あの2人前ぐらいで出てきますから、まあ1個なんか頼めばね十分お腹いっぱいになりますね。まあ、それ考えるとこれであればね、あのカニとそれからエビ、アスパラガスなどが入っているものですが、1944円ということで、あの普通よりは高いですけど、そこまでベラボーな値段ではないと思います。それからこれは野菜の餃子ですが、1つ324円だったかな、なかなかの高級なやつですけれど、でもね食べ応えがあって美味しいですよ。これね、案の定お腹いっぱいになりましたね。あの1900円で本格的な片焼きそば食べて、あの具沢山、あんだけエビもたくさん入ってるんですよ、大エビがね。それで、満足して帰れるんだったらもう悪くないんじゃないかなっていつも思うんですよね。で、帰りにですね、あのお土産も買いました。こちらでございます。中華街から帰ってきましたけど、やっぱこう綺麗ですね。あのさっき私が言ってたあのケーキ食べたところね、それがこちらでございまして、あとはなんかマッカーサーの、あのマッカーサーとかなんだ、防共協定の、時の祝賀パーティーのパンフレットみたいなあそこら辺に飾ってあり、私の部屋はですね、この上から2番目のこの階のちょうどこの裏側あたりにあるものと思います。ほとんど人が来てないのにね、それでもちゃんとこんな風に庭園は整備されてて素晴らしいことです。でですね、あの本日はですね、お風呂にも入るんでございますけども、あのこちらにこれご覧いただいて分かりますかね、こうもこもこの泡の残骸みたいな下にあるんですが、あのこうね、この中に石鹸入れて泡のお風呂みたいなの作れるっていうのを作るつもりだったんですけど、作ったんですけど、あの失敗してですね、お湯があのさっきこう終わったんで止めといたらほとんどあの抜けてなくなってしまいまして、あのここにちょっとだけ泡が今残ってるんですが、あ、失敗はもったいないですね。なんか泡の立ちが悪いな、おかしいなと思ったんですよ。あの下のですね、ところにこう少しだけ隙間が空いていて、そこからほとんど流れてしまったりさ、悲しい悲しいし、なんか石鹸流して環境だけ破壊してもったいないなって感じですね。もうやめましょう。じゃあの皆さんおやすみなさいということで、あの明日の朝ですね、もし私が早く起きましたら、この後に、早朝の山下公園の散歩シーンなんかが追加されてるかもしれませんが、まあまあまあ大体往々にして追加されてないでしょうから、この辺で、どうもご視聴ありがとうございました。